いや、お疲れ様です。お疲れ様です。まずは今日の試合振り返っていただけますか。そうです。まあ中3日ということで、まあみんな疲れてる中で、まあ勝ちに行った結果、まあ最後みんなの気持ちが詰まったゴールだったと思います。横野選手自身は、はい、怪我を、まあ、針縫った状態でプレーということですけど、はい、そのあたりはいかがでした。そうですね。まあ若干の恐怖心はありましたけど、まあ、やっぱり試合に出たいっていうか、まあ、勝ちたいっていうその気持ち一心でやりました。今日は特に頭で行くシーンが多かったかな。そうですね、まあ、本当、まあ、怪我なく終えてよかったと思いますけど、まあ、自分自身点は取りたかったです、はい、ちなみに傷口っていうの見れますか。はい。それ洗う時どうしてるんですか。いやもうなるべく丁寧に洗う。まあ、今日はね、はい、チャンス作るシーンがあって、はい、まあ、得点という形にならなかったですけども、はい、そのあたりこうチームに対しての貢献というのはどのように感じてますか。そうですね、まあ、自分に入った時に結構そのチャンスになっているという部分ではやっぱみんなの意思統一が、まあ、前節もそうだったんですけどできているので、まあ、そういった形で得点取れればやっぱみんなも自信つきますし、また次につながると思います。ただ得点が入ったのがもう最後の最後で。そうですね。ベンチで見てていかがでした。いやもう本当決めてくれと思ってましたけど、やっぱみんなの頑張りがあそこのゴールに詰まってたと思います。今日で25節終わりました、はい、シーズンも残り5試合になります、はい、残り、はい、どういったプレーをしてシーズンを締めていきたいか。そうですね、まあ、いい時も悪い時も、まあ、応援してくれる皆様本当にありがとうございます。まあ、残り今2連勝してて残り5試合7連勝して来年迎えるのはやっぱり来年につながると思いますし、やっぱり何らかのメッセージがないとやっぱ来シーズンに向けてサポーターの皆さんに満足してもらえないと思うので、今は本当一つでも上の順位に行けるように頑張ります。ありがとうございました。ありがとうございます。